またかよ、だらしないな。いつもいつも俺の部屋で寝て、自分の部屋で寝ろ。実の姉のパンツなんて見たくないっつーの。こら起きろバカ、俺着替えてゲームしたいんだけど。学校や妹たちの前じゃ完璧な姉貴だが、俺の前でもそうあってほしい時もあるんだけどな。たく。ただいまー。ああ、おかえり。おかえりなさい。ただいまー。着替え早っ。スリー。よし、完璧。いくら兄弟でも暴力はいけませんよ。ムツキ姉こそスカートめくられて冷静でいないでよ。そうですね、気をつけます。まあたまには抜けた姉さんもいいけどね。こんなやつほっといて着替えに行こう。はい、遊びに行ってきます。これで妹たちの前では完璧な兄貴像が守られたか。お風呂に入ってきますね。じゃあ私2番出たら教えて。テレビ見てこよーっと。うん、またバスタオル持っていくの忘れてるぞ。ありがとう。たく姉貴は気を抜くとすぐ忘れ物すんだからな。この前だって下着を忘れてしまいました。取ってきてくれませんか。何、姉さんのダンス当たってんの。いやあん時も痛かった。さーてと、気を取り直してゲームの続きをしよう。あーはねーきー。ん、俺の部屋でなんつー格好でくつろいでんだ。お風呂の後着替えるのが面倒で、もう少ししたらときますから。これは俺だけに素の自分を見せてくれているということなのだろうか。困ったような、複雑だ。